さんおはようございます、あゆ部長です。今日はですけども、小松菜マラソンに来ての大会に出ることになって30キロに出ることで、景品としてこれをもらって、まあ、これから30キロ走るところですか、まあ、目標タイムとしてはね1時間まあ50分台は出せたらいいかなと思います。前回は1時間59分19秒でそれをより早くできるように頑張りたいと思います。それ行ってきます。1週間が経ちました。本日6月30日、6月最終日となりました。今日はです、まあ、6月29日で結果が届きまして、その結果を見せたいと思います。まあ、ちょっとね、大失態を犯してしまったこともあるので、ちょっと報告したいと思います。まあ、結果は、まあ、こんな感じですね。じゃん。小松菜マラソン完走賞。まあ実はというと大失態を犯した理由はコースを1周目のコースを間違えちゃってコースで外れちゃっていつもとは違うコースなんですけど短めのコースなんですけどちょっとコースアウトしちゃっていつものところ走っちゃってまあ本当は1周5キロで6周しないといけないと。まあ僕でもだけは5周してしまう。で、審判の人にちゃんと申告して、まあ1周、もうすごいドキドキしちゃって、1周間違えちゃって。で、2周目以降、で、1周目通り過ぎて、まあそこでちゃんと落ち着いて走って、まあそれから、まあ審判に申告して、で、まあ順位には、まあ上がらなかったんですけど、まあこんな感じです。小松菜マラソン、まあ完走賞はもらいました。斉藤葵30キロ、順位は、コースアウトしちゃため、なかったです。記録は2時間8分12秒です。まあネットのタイムで見るとやっぱり僕まあ僕の他には多分もし僕がコースアウトしなかったら多分1位になってたかもしれない。僕の後の人が2時間12分台の人がまあいましたね。まあ正直言いますと、もっと早い人、僕よりもっと早い人がいれば、多分面白かったのかなとは思いますし、まあ次はね、7月14日の小松菜マラソンで、30キロは3ヶ月間、まあ休止となって、まあ熱中症予防のために、まあ21キロに参加することにしました。まあそんな、まあ景品でまあこれをもらいました。小松菜マラソンの、小松菜そうめんと、なんと嬉しい、梅のおかゆをもらいましたね。うんうん、これはねいつかね食べたいと思います。まあ気が空いたら、はい、まあそんな感じ。まあ今度はまあコース間違えないようにしっかりと落ち着いてまあいい記録を出せるように頑張っていけたらいいかなと思っております。そんな感じです。ご視聴ありがとうございました。バイ。